シックですか？お家帰りたくなっちゃったの？でも今日はここでお泊まりだよ。お泊まりね、お泊まり。カラスがいっぱい飛んでるね。カラス見てんですよ。カラスなんかすごいいっぱい飛んでるもんね。マロン、お父さんにビデオ送ってあげようかね。お父さんに。マロちゃん、カラスばっかり見てないでこっち向いて。鹿のお肉が売ってたからちょっと溶かして焼いてあげるね。鹿のお肉食べるでしょ、ね、売店にね